こんにちは。発酵調味料教室シンプルブルーライフの早川です。このチャンネルでは発酵食などの食に関する知識や食と健康、そういったことをテーマにいろんなお話をさせていただいております。チャンネル登録がまだの方はぜひ最初に登録をしておいていただきますと、他の関連動画とかも見やすいと思いますので、ぜひお願いいたします。ということで今日はですねおやつの話をちょっとしていこうかなと思います。いわゆる間食というものですね。朝ごはんと昼ごはんの間とか、昼ごはんと夜ごはんの間、3時のおやつみたいなものです。そういったおやつっていうとですね、だいたい甘いものを食べるっていう傾向が多いんじゃないかなと思います。おやつイコール、甘いお菓子とかですね、スナック菓子とか、そういったものを、食べているという方が多いんじゃないかなと思うんですけれども、やはりですね、その甘いものにはこの糖質ですね、糖質というものが含まれています。でやっぱり糖質って体にあまり良くないとか、摂りすぎると良くないですよっていう話はですね、結構よく聞くと思うんですけれども、おやつにどれぐらい糖質が含まれているのかとか、あとは糖質ってそもそも何なのかという話をですねしていこうと思います。まずはその糖質についてなんですけれども、三大栄養素ってありますよね。糖質とタンパク質と脂質、糖質のことを炭水化物といって、炭水化物とタンパク質と脂質っていう言い方をする方が馴染みがあるかなと思うんですけれども、そのうちの一つですね、炭水化物のことです。糖質というのはですね。で穀物とか芋とかにも多く含まれているものでして、体とか脳のエネルギーになるものだということになります。で糖質ってすごくですね必要なものなので、人間にとって必要なもので、もちろんそれを取らないとですね、いろんな弊害が起きてきます。エネルギーが、うまく作れなかったりとか、そういったことが起こってくるんですけども、ただですね、やっぱりこれ取りすぎると逆に、すごい問題が起きてくるということは、皆さんご存知のことかなと思われます。糖質をやっぱり取りすぎちゃうと、まず血糖値が上がっちゃう、血液の中の、糖分の濃度ですね、血中濃度が上がってしまって、それを、抑えるために、インスリンっていうホルモンが出過ぎちゃうとか、そういうこともありますし、あとはですね、糖質って、前回からずっとやってた油のお話の時の最初の方にも言ったんですけれども、過剰に摂りすぎた糖質って中性脂肪となって体内に溜め込まれてしまうんですね。なので糖質を摂りすぎると太るということが起きてきたりします。なので、糖質、炭水化物を摂るっていうことは重要なんですけども、摂りすぎに注意っていうのが、非常に重要なポイントになってきます。はい、で糖質ってですね、この図をちょっと書いてみたんですけども、この一番大きい丸が、炭水化物ですね。炭水化物で、炭水化物っていうのはこういうざっくりこういう組成でできていて、で、何が入っているかっていうと、食物繊維と、糖質で、その中に糖類というものがあると。でこれが、食物繊維、糖質、その中の糖類という内容になっています。なので、糖質っていうのはイコール炭水化物から食物繊維を引いたものですよということですね。これが炭水化物で、その中に食物繊維と糖質、糖類っていうふうにあって、この炭水化物から食物繊維をなくしたものを、ここの部分ですね、この部分が糖質ということになります。で、炭水化物、から食物繊維引いたのが糖質なんですが、その糖質ってじゃあどういうものがあるのかっていうとですね、こちらですね、多糖類、デキストリンとかでんぷんとかそういったものですの、多糖類、あとは糖アルコールですね、エリスリトールとか、あとキシリトール、そういったものが、糖アルコール、これも糖質の中に含まれます。あとは合成甘味料なんかもこの糖質に含まれるということになっております。でさらにですね、その糖質の中にあるこの糖類っていうのは何かっていうと、いわゆる、砂糖ですね、甘い部分
ですね。砂糖とか、ブドウ糖、果糖、こういった部分、食べて甘いと感じるような部分ですね。そのことを糖類というふうに言います。なので、炭水化物ってこういうふうな内容になっていて、その中で糖質っていうのは炭水化物から、食物繊維を引いたものですよといったところですね。はい。で、そんな糖質なんですけれども、やっぱりですね、この糖質のこの中に含まれている、特にこの糖類ですね、糖類を摂りすぎると良くないというのがあります。この糖類の主成分、いろんな成分あるんですけども、特にこの砂糖ですよね。砂糖は諸糖って言うんですけれども、二糖類というやつですね。二糖類っていうのは、2つ以上の糖類が、重なって、なんていうんですかね、合成されているものなんですけれども、それが砂糖ですね。諸糖というものです。諸糖はブドウ糖と果糖からできているわけなんですけれども、こういった諸糖っていうものをですね、摂りすぎると非常に良くないということが言われています。肥満になるっていうこともありますし、糖尿病の原因になったりするということもありますので、なるべくですね、もちろん砂糖が全てダメっていうわけではないんですけども、摂りすぎが良くないということなので、なるべくこの砂糖を控えめにするっていう食生活を心がけていくと、生活習慣予防とかそういったものにつながっていきますよということですね。はい。で、やっぱりこの炭水化物とかは普通にご飯とかパンとか主食で、食べると思うんですけれども、その中でもその食物繊維とかを除いたこの糖類の部分ですね。これってやっぱり、あえて甘いものを食べるっていうことをしないと、そんなに大量摂取するってことにはつながらないと思うんですが、やっぱりですね、人間甘いものが好きなので、甘いものを食べたくなると、特にですね、やっぱりこのおやつですよね。おやつ間食するときに甘いものを食べると、デザートとかもそうですけれども、そういったことがあるかと思います。で、間食って大体皆さんどれぐらいされますかね。1日に2回とか3回とかする方も、いると思いますし、1日1回3時ぐらいとかに食べるという方も、いるかと思います。間食っていうもの自体はそんなに悪いっていうことではなくって、人によるんですけれども、ちょっとこまめに食べ物を摂取していった方が、体調が良くなるとか、そういった方もいますので、間食自体は、悪いことではないですし、あと小さい子供とかはやっぱり3食の食事だけでは栄養素が賄いきれない、エネルギーが足りなくなっちゃうっていうこともありますので、特に小さい子供は間食っていうのも必要になってくるかと思います。大人の場合はですね、基本的に3食がっつりきっちり食べていれば、間食食べるとちょっと食べ過ぎっていう話にはなるんですけれども、そういった間食ですね。で、その間食した時に大体どれぐらいの糖質を摂取してしまっているかというところのですね、お話をしていこうかと思います。で、ざっくりなんですけど、よく食べそうなものですね、お菓子類っていうのをちょっと挙げてみて、そのおやつに含まれている糖質って大体これぐらいなんですよっていう数値ですね。それぐらいって言われてもイメージつかないと思うんですけれども、例えば、この 43g 糖質がありますよっていう数字だったとしたら、砂糖、角砂糖1個でいうと、10個分ぐらいはあるかなみたいなイメージだと思っていただければ、分かりやすいかなと思います。ということで、順番に見ていきますと、まずポテトチップスですね。ポテチだいたい1袋食べると糖質 30g ぐらいありますよというところですね。で、30g っていう数字が、ポテチ1袋っていうのでだんだん比べていきたいと思うんですけども、次アイスクリームですね。アイスクリーム、これ濃厚なものとかいろいろあると思うんですけれども、一般的なクリームっぽい感じのアイスクリームだと、1個食べるとだいたい 19g ぐらいという感じですね。ポテチよりだいぶ低いなということがわかるかと思います。結構この脂肪分が多いアイスクリームなんかはこんな感じですね。もうちょっとですね、
なんていうんですかね、ソーダ系のシャキシャキっとしたシャリシャリっとしたようなアイスクリームだともっと糖質は低くなります。はい。そして次ヨーグルトですね。ヨーグルトもいろいろあると思うんですけども、甘いやつですね、加糖のもの、加糖のヨーグルトだったら大体1個1カップぐらい食べると、11g ぐらいということになります。なので、低めは低めですよね。で次ですね、ショートケーキ、これはですね、ご想像の通り、高いです。糖質めちゃくちゃ高いです。43g 約ですね。ショートケーキを1個1切れ食べるとだいたいこれぐらいの糖質になるということですね。でそれに比べてチーズケーキになると、同じケーキはケーキでも全然糖質の量が約半分以下になっています。なので同じケーキ食べるんだったら、糖質を抑えたいっていうんだったら、ショートケーキよりもチーズケーキの方がいいということになりますね。はい、そして、で今度またガーンって下がるんですけども、今度は、せんべいですね。おせんべいとかだと、これ2枚なんで、ちょっと比較する枚数がちょっとおかしいかもしれないんですけども、おせんべい2枚食べるぐらいだったら、10g ほどで、済むということになります。おせんべい4枚食べたらじゃあ 20g だからチーズケーキと一緒じゃんっていう話なんですけども、そんな感じの、糖質量ですね。せんべい結構ですね、洋菓子に比べるとヘルシーに思いがちなんですけれども、糖質がやっぱり多いんですよ。主体となっているのが炭水化物なので糖質は多いですよね。で最後メロンパン、これ1個食べるとこれもかなり高いです。メロンパンがショートケーキよりもなんと高くて 46g という数字になっています。結構メロンパンってこの上にも砂糖が乗っていたりとかして甘い感じなんですよね。なので糖質は高めですね。はい、で糖質ってよく勘違いされがちなのが、カロリーが高そうなもの、カロリーが高いもの、明らかにカロリーが高いものは糖質が高いんじゃないかっていうふうに思う方もいるかもしれないんですけども、それはちょっと絶対に比例するかって言ったら比例はしないんですよね。カロリーが高いものと糖質が高いものっていうのは、同じではないということになります。カロリーがすごく低くても糖質が高いっていうのもありますし、逆に、カロリーは高いけど糖質は低いという食べ物もありますので、そのあたりですね、自分が何を抑えたいのか、糖質を抑えたいのか、それともカロリーを抑えたいのか、そういったことをですねちゃんと、頭に入れておいた上で、しっかり選ぶということをしていくといいかなと思います。なので、なるべくこういう糖質高いものを取りたくないですよっていうふうに思う場合はですね、生活習慣病予防とか、ダイエットも含めてですね、そういったことを気にされるのであれば、やはり間食おやつにこういった類のものとかはあまり食べない方が、無難ですよということですね。じゃあでも間食したいと、お腹すくから絶対間食はしたいっていう場合はどうしたらいいのかっていうとですね、ここに、ちょっと小さいですけども書きました。アーモンドとか、あとみかんみたいな果物ですね。果物でもちょっと柑橘系のもの、あんまり甘いっていう感じじゃないもの、とか、あとはゆで卵とかチーズとか、そういったものですね。この辺も全然甘いものでも何でもないんですけれども、ただ単純にお腹が空くから間食したいとか、っていう方はですね、こういう甘いものに手を出すのではなくって、こっちのですね、お腹を満たしてくれて、しかもちょっとおやつ感があるようなもの、そういったものを選んでいくといいかなと思います。でこれ、ですね、糖質の量なんですけれども、ここに比べるとかなり低いですよね。アーモンドだと15粒食べても、1.5g っていう量ですね。アーモンド15粒食べるとお腹膨れます。であとみかん、これも糖度によると思うんですけども、1個食べてもだいたい8から 9g ぐらいの糖質、でゆで卵とチーズに関しても糖質はもうめちゃめちゃ低いです。ほぼないぐらいです。ゆで卵は 0.2g、
チーズ1切れ、1かけみたいな感じですね。そういうのも食べると 0.3g っていうことで、こういった食べ物、ゆで卵とかチーズとかって、カロリー自体は結構高めなんですけれども、糖質はすごく低いです。なので糖質を抑えたい、糖質を抑えて、ダイエットしたいとか、健康に役立てたいって思う方は、こういったものを食べていくといいかなというところですね。はい。そんな感じでですね、間食、おやつって普段食べる方多いと思うんですけれども、なるべく糖質が少ないものを選んでいくっていう風にしていただくと、いいかなというところですね。で、あとはおやつをどうしても食べたい方っていうのは、食べる時にちょっとしたコツがあります。で、どういうことかというと、まずはその成分表、きっちり市販のもの、何か袋に入っているようなものを食べるのであれば、成分表をしっかりチェックしていただいて、書いてありますので、どれぐらい糖質が含まれているのかっていうことをですね、決めて見ていただくというところと、あとは例えばポテトチップスとか1袋って普通に食べ過ぎっていう感じはしますよね。なんか常識的に考えて3時にポテトチップス1袋食べちゃった一人でってなると、ちょっと食べ過ぎだよっていうことになると思うんですけども、あらかじめ食べる量これだけって決めておけば食べ過ぎるっていうことも防げると思うので、ポテトチップスであれば、袋からガサガサ取ってボリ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 って食べるんじゃなくって、お皿になんか3分の1ぐらいとか出して、今日はこれだけ食べるっていうふうに最初から決めておくと食べ過ぎを防げるかなというふうに思います。で、あとはですね、おやつっていうものに対してリラックスしたいとか幸福感を得たいみたいな、そういったことを求めている方はやっぱりそのポテチとかケーキとかいいんですけど、メロンパンみたいなそういう甘いお菓子ですね、菓子パンっていうやつですね、いわゆるそういうものに走るのではなくって、上質なもの、ちょっと高級なもの1個すごいちっちゃいけど高いやつとか、そういうものを選んで、少しずつ食べながら、幸福感を味わうみたいなことをしていただくと、少量で満足感を得られるんじゃないかなというふうに思います。で、あとはゆっくり食べるっていうことですね。もうなんかこれぐらいの菓子パン、ちっちゃい菓子パンであったとしてもバグバグって食べちゃったら、もうそれで一気に血糖値が上がったりしてしまうんですけれども、ゆっくりですね、一口ずつお茶とかコーヒーとか飲みながらゆっくり食べるっていうこともいいかなと思います。血糖値が急激に上がるっていうことがやっぱり大きな問題の一つなので、そこを、なるべく減らすためにゆっくり食べるということですね。いっぱい動いて、でその後いっぱい動いたからもう食べていいやっていうふうに食べるっていうことをすると、その要は補給したエネルギーがちょっと取りすぎだった場合、そのまま動かなかったら発散されることなく体に溜まっていってしまいますので、そうじゃなくってできれば食べたら動くみたいな風にしていった方がいいですね。活動する前に食べるっていうのがおすすめです。あとはですね、やっぱり寝る前とかにはあまり食べない方がいいのかなというところもありますね。一般的に言われていることだとは思うんですけれども、食べてすぐ寝たらその食べた分のカロリーも消化されずにそのまま溜まっていってしまうということがありえますので、なるべくですね、寝る前は控えるということも重要かなと思います。はい、ということで、今日は糖質の話をしていきました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。